ペンネームアイスコーヒーさん、20代の男性からいただいた相談です。いつも動画を拝見しております。今年で28歳になる社会人です。早速質問なのですが、これからまだまだ続く人生を満足いくように過ごしたいです。失敗したくないという質問ではないことをご理解いただければ幸いです。自分には何が向いているのか、どんな才能があるのか、それを活かせる場はどこなのか、そんなことばかり考える毎日です。昔から人と喋るのが好きで、友達も人並みにいて、彼女もいて、ごく普通の生活をさせてもらっていたと思います。運動が好きで、野球や水泳など、基本的には何でもできます。また、勉強の面でも、県内では名の通った高校に入学し、大学へ進学させてもらいました。今は地元で働いています。また、自分で言うのもなんですが、体格、容姿にも恵まれていると思います。本気で悩んでいるのですが、自分の価値、自分にしかできないことがわかりません。現在は土木の施工管理、前職は別業界で営業職をしておりました。新卒で営業職を選んだ理由としては、まず第一に自分が営業をしたかったこと、周りからも営業が向いていること、後押しを受けたこと、就職相談会などでアドバイザーの方々からも営業が向いていると推薦されたことが理由です。しかし、私には喫音という症状があります。いわゆるどもり症です。それを考えると、自分には営業など向いていないのではないかと悩みます。現職へ転職した理由は、あまりに以前の職場の給料が低く、昇給もほぼゼロなので、将来的に結婚や子育てをすることを考え、決断したものです。人間関係は非常に良好だったので心残りです。営業という仕事以外にも、手先が器用なので細かい作業が得意です。また、今ある環境の中に改善点を見つけ出し、より効率的に物事を進めていくのも得意です。少し頭が固いところがあるので、柔軟さには欠けますが、一度身につければ誰にも負けない自信はあります。周りからのお前なら何でもできる、頭が良いという言葉が嬉しい反面、逆に自分しかできないことはないのかと考えてしまいます。もちろん数多くの失敗も経験しています。そんな中でこれからの人生を自分としてどう歩んでいこうか迷っています。仏性という言葉があります。仏性というのは、もともとの意味は、悟りを開く可能性といった意味合いです。私は仏心宗という一宗派を起こしましたけれども、仏心宗では慈悲心と知恵と仏性というこの3つを皆さんにご修行していただくということを修行のテーマとして掲げています。ただこの仏性というのは、悟りを開くという可能性というよりは、その人なりの感性を精一杯発揮して生きていくということが、私の提唱する仏性というその言葉の意味合いなんですね。どういうことかというと、私たち人間は140億とも言われる脳細胞を持って生まれてくるわけです。で、その細胞一つ一つは単体では機能しないんですね。いろいろ私たちの体に開いている穴がありますね。目とか耳とか鼻とか口とか肌の感覚とか。で、そういった五感で受け取った情報を細胞へ伝えていくというチャンネルがあって初めてその外の情報というものが細胞に伝わってそこで処理されていくんですけれども、この五感で受け取った情報を細胞へ伝えていくというこのシナプスと呼ばれるものの
その組み合わせですね。これがね、人によってみんな違うと言われています。つまり同じものを見て同じものを聞いても、その人その人によって受け取り方が違うということなんですね。であるならば、同じように見えて同じような環境で育っていて、でも人によってみんなそれぞれ違った物事の捉え方であったり発想であったりということがある。だとしたら、それを他人と比べていいとか悪いとか優れてるとか劣ってるっていうんでなくて、例えば鳥は空を飛ぶ、魚は水の中を行く、チーターはわずか2、3秒で時速100キロまで達するというような速い足を持っている。それぞれみんな生まれ持った感性が違うわけですね。だからこれを精一杯できることならば社会のために発揮して生きていく。あるいは精一杯それが発揮する方向が他の人に迷惑をかけたりとか、他の人を困らせたりということではない、誰かを喜ばせたり、誰かを助けたり、誰かの苦しみに寄り添ったりという方向でその感性が発揮できたら、必ず社会の中で自分の居場所というものを見つけて、そこで精一杯花を咲かせることができていく。なのでこの仏性を磨きなさい、磨きましょうっていうことを言ってるんですね。話は変わるんですけど、私カレーが好きなんですよ。食べるカレーです。カレーライスじゃなくてもいいんですけど、カレーと何でもいいんですけど、すごく好きなんですね。以前スリランカという国を何度か訪れたことがあるんですけども、スリランカに行った時に一生懸命向こうの方がもてなしてくださるんですが、毎日カレーなんです。でちょっと汚い話で申し訳ないんですけども、あまりにもそのカレーが辛すぎてお腹を壊してしまったんですね。でもカレーが出てくるんです。でまあ辛い、あんな辛いカレーを本当泣きながら、でも私も出されたものは全部食べなさいって言って母親に言われて育ってるもんですから、一生懸命こう食べるわけですよね。でその毎日豆カレーか魚カレーか野菜カレーかいろんなカレーが出てくるけど全部辛いんですよ。だからと思いながら、もうなんか腸が痛くなるっていうかね、なんか肛門が痛くなるぐらいのそんな感じなんですけど、でもね、なんかあれがまた食べたいなと思う。で日本に帰ってきてから私も自分で料理するのでカレーを作ったりするんですけども、なんとなく癖になる辛さっていうのを、辛いものは苦手なのに時々食べたいなって思ったりするんですね。でもとにかく余計なこと言いましたけど、カレーが好きなんですよ。でね、この間たまたまテレビを見てたら、とにかくカレーが好きでカレーにこだわって、そしてカレーを作り続けているという斉藤恵里さんという方がテレビに出ていらっしゃって、でこの方がずっとそのカレーを作って、そして一人でカレーを作り続けて、そしてあまりにもそのカレー好きが高じて自分でお店を出して、そしてカレーを作っている。でいろいろと取り上げられることも増えてきて、お弟子さんたちのもいらっしゃるみたいですけども、絶対にミシュランで1位になるまで、カレーで名を上げるまでお弟子さんを取らないって言ってずっと作り続けてらっしゃる。でそういう女性のことをテレビでやってたんです。皆さんの方がそれをご覧になってて知ってらっしゃる方も多いと思うんですけど、でも私その斉藤恵里さんがその中でおっしゃってたことを非常にね、その感銘を受けたんですね。それは何かというと、まさにこれこそ仏性だなって、
この人は仏性を一生懸命開花して生きてるんだな、発揮して生きてるんだなっていうことに非常に感銘を受けたんです。カレーってもう本当多くの人は好きじゃないですか。中には嫌いな人もいますけど、でもね、多くの人が多分カレーってもう日本では市民権を得ている食べ物ですよね。でも斉藤さんがおっしゃるには、カレーっていうのはもちろんその作る人によって味も違うけれども、盛り付け方とか盛り付ける人によっても味が違うっておっしゃるんですね。そういうなんでしょう、私たちもね、当然カレー小さい時からカレーを食べ慣れてる人、ほとんど皆さんこの一問一答今ご覧になってる方ってカレー食べ慣れてる方って多いと思うんですけど、でもね、カレーの味が違う。シーフードカレーとかビーフカレーとかポークカレーとかね、野菜カレーとかそれぞれ味が違ったりとか、なんかインド風のカレーとか、なんかいろいろスープカレーとかいろんなカレーがあることは分かってます。でもね、盛り付け方によっても味が変わるんです。そしてまた誰が盛り付けるかによっても味が変わるんです。で、そんな細かいところまで私たちは気づかないし、でもずっとそれを続けていってカレーを作り続けている斉藤さんだから、そういうところに気づいていくわけですね。で、このね、他の人に気づかない、他の人が気がつかないっていうところに気づくという、でそのレベルまでいくとその人の仏性というのが輝き始めるんですね。で、なんで私がそんな話を質問に対してしたのかって言ったら、容姿も良くて体格も良くてスポーツもできて勉強もそこそこできて、それでいい学校にも行って、そして今就職もして、けどなんか自分が物足りないって思ってるんですね。何か自分だけにしかできることがないんだろうかって思ってるんですね。で、何か人生このままでいいんだろうかって思ってるんです。で、こういう状況におられる。で、今アイスコーヒーさんも20代28歳ですね。だからこれぐらいの時に同じような悩みを持ってらっしゃる方っていうのがやっぱり多いんじゃないかなって思うんですよ。それでやはり自分らしくとか、なんか自分にしかできないことっていうことを皆さん一生懸命求めるわけですけど、でもなかなかそれが見つからない。で、なんで見つからないのか、問題は何かというとですね、人並みに生活をしているからなんですね。人並みに生活をして人と同じものを見て同じように仕事をして同じように頑張ってで同じように生きていて、何か人と違った自分にしかできないことを求めようとするところに無理があると思いませんか？で、いろんな人たちから「お前なら何でもできる」ね。でも何でもできる気がしているだけなんです。思うことって誰でもできるじゃないですか。語ることって誰でもできるんです。で、今もスマートフォンとかパソコンとかそんなにそれが買えない、多くの人にとって買えない時代ではなくなりましたよね。もう YouTube とかアクセスすれば、ネットにアクセスすればあらゆる情報が手に入るんですよ。だからネットを見てても YouTube 見てても、SNS 見ててもいろんな人たちがいろんなことを書き込んでますよ。いろんな人たちがいろんなことを批判してますよ。いろんな人たちがいろんなことをいろんなところでコメントしてます。だけども考えることはできる、語ることはできる。でも自分で何かをやってみせることっていうのができないんです。その意味においてアイスコーヒーさんはいろいろ自分のいろんな人たちからも言われる、自分でも自分がいろんなことができるというような可能性を感じる、そういう自負がある。
それは素晴らしいことなんですけど、でも何かにおいてアイスコーヒーさんのアイスコーヒーさんにしかできない何かをやってこられてないんだと思うんです。そして何かその自分だけの自分の特別な価値観みたいなものをどこか自分の今の生活と離れて遠いところに想像しておられる。まさに青い鳥という言葉がありますけども、何色の鳥か分かりませんけども、一生懸命それを追いかけてるという状態にある。厳しい言葉を言うようですけど、悶々といろいろと思い迷い悩んでいる今の延長上にはその答えはない。で、処方箋です。環境を変えてください。もしね、アイスコーヒーさんがなんだかわかんないんだけども、自分がなんかできると思ってんだけどそれはできないっていうんだったら、環境をぜひ変えてください。で、環境を変えるっていうと、なんか引っ越せとか転職しろとかそう思われるかもしれませんけど、違うんですよ。環境を変えるっていうことは方法が大きく分けて3つあります。一つは今いる会社、今いる仕事で、その環境でね、違った取り組み方をしてみるっていうことなんです。で、環境っていうのは面白いもんで、違った環境に行くと当然違った環境なので違った刺激を受けて違った人と会って違ったことに関わるので、なんかこれまでとは違うんですが、今いる環境で自分の取り組み方を変えていくことによって同じ見えてたものが全然違う風に見えてくるってことがあるんです。これも環境を変えるということです。禅寺では修行僧の人たちは同じことをやっていただくんですね。なぜかというと、同じことをやりながら同じものを見て同じ作業をしながら同じものを扱って同じルーティンを生きているようで、もし自分が成長して変わっていっているのであれば同じものが同じに見えなくなるからなんです。でも物理的に本当に環境を変えてしまうと、その新しい環境に慣れるまでは新鮮なんです。でもまた慣れると同じことを繰り返すんです。どこかの会社で働いて、そしてしばらくすると、ああこんなもんか仕事はって思うんですよ、みんなすぐ。そりゃそうだ。だってよほどの特殊能力とか特殊な知識とか熟練の技を必要とするような仕事であったら多くの人にやってもらえないので、ほとんどの今の会社の仕事っていうのは、まあ大変な仕事いっぱいありますよ。知識とか技術とか経験っていうのも大事です。でもね、一通りかじるとまあまあ皆さんができるように仕組み化されてるんです。マニュアル化されてるんです。だからできたように思う。で、ああこんなもんかなって、いや自分はこんなはずじゃないって、もっと私にはしかできないこと。なのでまた違う会社行くんです。でまた違う会社行って、最初はいいけどもしばらくしてくるとこんなもんかなってなる。それでずっと悩むんですね。一つの方法としては、今いる場所で自分が見ている、毎日見ているものが違って見えてくる。そんなことあるのか。あるんですよ。あるんです。周りの環境を変えてしまうとこれに気がつかないんです。だってそう思いません？ビジネスの世界でも私たちは同じように同じところに同じような毎日を過ごしているのに、ある日突然何かを見つけてポーンと事業を起こして大成功していく人っていますよね。でもそれ
後からねそのサクセスストーリーを聞くと、ああ俺も思ってたって言うんですよ。みんな思っててもやらなかったでしょってことなんですよ。そう後から聞くと何でもないようなことに思うんですよ。ね、だけど実際それをやってみせる、そして結果を出していくというのは全然違うんですよ。何でもできる、自分はこんなもんじゃない、いろんなことが人並み以上にできる、みんなもそういう。だったら何かやってるはずでしょ、何か残してるはずでしょ。でもやってないので今充実してないんですよ。さて先ほど言いました環境を変えよう。一つ目、今いる環境で違う取り組み方をしてみるんです。同じ仕事に違う取り組み方をしてみるんです。でそのことによっていつもと同じルーティンが違った見え方をしてきたら、これはアイスコーヒーさんが一つ自分の物性を発揮したことになるかもしれない。具体的にどうやるんですか。それはアイスコーヒーさんが考えることです。私がやる方法は私のやり方なので。さて環境を変えよう、二つ目の方法です。これは新しい環境を求めるということですね。それは例えば転職するという方法があります、ね、違う仕事をやってみるとか違う業種に行ってみるとか、ね、そうやってもう本当文字通り環境を変える。引っ越ししてみたり、働く場所を変えてみたり、職種を変えてみたり。で、三つ目、自分で環境を作っていく、開拓していく。つまり自分で何か事業を始めてみる。それだけ能力があると思うんだったらやってみたらいいと思うんですね、何か。でまた、いやそうは言っても何をやっていいからわからないから質問してるんですって言うんであれば、それは何もないってことです。何かあるような気がしてるだけです。何にもないってことです。でももしその何かをそうは言っても見つけたいんですって思うのであれば、まずは一番最初お伝えした今ある環境で物事の違った見え方がするように働いてみるってことです。これが第一関門ですね。それができない限り何をやってもずっと何かできる気がすると思い続けて終わります。今いる環境で、今ある仕事で、今行っている毎日のルーティンを違った見え方がするように取り組んでみるにはどうしたらいいか。違ったものが見えてくるんですよ。違った見え方がしてくるんですよ。毎日見ている机が、パソコンが違ったものに見えてくるんです。毎日手に持っているスマートフォンが違ったものに見えてくるんですよ。それはなんで違ったものに見えてるか。自分がその物事に対して取り組んでいく姿勢が変わるからです。先ほど言いました。カレーが好きでって、私もカレー好きなんです。でも自分がカレーを作ってみようとは、食べるためにとか、ちょっとね、家族とか知り合いの人にカレー作ってどうって、そんな程度はやりますよ。でも自分がカレーで起業しようとは思ってなかったから。だけども、もしカレーが好きでって、カレー一本で勝負していこうって、あれもこれもできる、何をやったら何でもできるじゃないですか。他の道、いろんなことできましょうけれども、他の道を立ってこれって絞ったところにカレーで人様から注目されるという、まだその先ほど言った斉藤さんは彼女の自分の目指すところに至ってないんだと思うんですけども、他の人がどうじゃなくて彼女自身のカレーをこう極めていきたいっていうものが出てくるんですね。これが面白い。
これが仏性を発揮するっていうことなんです。そう。みんなと同じように同じことを同じように取り組んでいたら、それでいて自分の何かオリジナルのとかオリジナリティを発揮してとか自分らしさを発揮して、そんなできるわけないじゃないですか。でその自分なりの取り組みとか工夫っていうのは何なのか、これを追求していくっていうことが仏性を追求していくっていうことになるんですね。先ほど言いました、みんな人間はだいたい140億ぐらいの脳細胞を持って生まれてくると言われてます。それはどんどん年取ると死んでいくんですよ。だけれどもそのどんどん失われていく脳細胞でもやっぱりみんなその一つ一つの神経と神経をこう結んでいるシナプスっていうものが、その組み合わせがどんどん人によって変わるんですね。当然自分なりの物事の取り組み方をするということは、その詳しいことは私も分かりませんけれども、脳の中の神経と神経のこの結びつきっていうのが変わってくるはずなんですよ。当然自分が考えることっていうのは他の人と同じようにはならなくなってくるんです。でもみんなと同じものを見て、同じもので笑い、同じものを食べて、同じように働き、同じようなお店で同じように文句言ってる。どんどんもともと違うものが一緒になってっちゃうじゃないですか。これは面白くない。なので結論としましては、アイスコーヒーさん、ぜひね、自分がもし、いや私は自分にしかできないことが何かあるんじゃないかと思うんだっていうんであれば、それは決してアイスコーヒーさんの遠く離れたところにあるわけじゃない。今アイスコーヒーさんの身の回り、あるいは目の前にあるんだってことです。でも今のままの仕事に対しての取り組み方をし続ける限り、その延長上に何かアイスコーヒーさんの特別なものっていうのは出てこないんではないかなと思います。なので明日から、いや今日からこれを違った見方で今の仕事を取り組むとどういうことなのかなっていうことを考えてみてください。ね、でこれを考えていって、そして本当にその自分の他の人と違った取り組み方によって仕事を行っていくうちに同じものが違って見えてきたとしたら、これはね何かそこから生まれてくるんですよ。何かそこからご縁が生まれてくるか、そこから先どうなるか分かんないです。誰にも分かんないんだけど、何かが動くめき出すんですよ。水ってありますでしょ。水は同じ水なのにその水が入っている環境を徹底的に冷やしていくと氷になるんです。その水が収まっている環境を徹底的に温めていくと、ぐずぐずって言って気化していくんですよ。そして空へ登っていった水滴というのは集まって雲になるんですよ。そう。同じ水が置かれた環境によって、作り出す環境によって違ったものに変化していくんですね。水が違ったものになるわけじゃないんです。ということで、アイスコーヒーをもっと美味しいアイスコーヒーにするにはどうしたらいいか。これがあなたの取り組みです。あなたの仏性です。応援してます。頑張ってください。